間です。速稼塾の久保です。今回はですね、長引く円安、ここに、ついにね、円高に触れる流れが来たかなっていうことと、あと日本人の10人に1人が参加していると言われているこのNISA、積立NISAの関係についてお話ししようと思います。まずね、ここに新しいお札で5万円あるんですけども、この5万円で何を買いますかっていう時に、この5万円でNISAを通じてアメリカの債券を買ったら、将来これが6万円とか7万円とかになってますよっていう風に聞いたらどうします？将来がね、50年後とか100年後だったら困るんですけども、例えばここにある5万円、毎月毎月積み立てていって年間60万、これが10年後に100万円になって戻ってきますよって言ったら、結構割のいい投資になりますよね。さらにNISAという制度を使って非課税枠が設けられているってなると、儲けた分がまるまる自分のものになりますから、ものすごくいい投資になると思いますよね。でもここにある5万円で、例えばね、ホテルに泊まって美味しい体験をする、それも一つの使い方だと思うんですよ。どうなんでしょうか、どっちがいいんでしょうかね。でも今回この積立NISA、私はちょっとね、恐ろしいことを考えているんですよ。というのが、毎月毎月5万円払って年間で60万、これが10年後に100万円になるっていう見立てはなんでできるかっていうと、そうなんですよ、ドルの債券が売れてるからなんですよね。売れるから高くなるんですよ、ね、売れなければ値引きしてディスカウントして安く売ろうとする。でも今ずっとドル建ての債券ってのが高いんで、日本円でもってね、毎月毎月日本人が律儀に積立NISAで積み立てる、つまりは日本円をドルの債券っていう紙っぺらを買ってるんですよ。もちろんその紙っぺら、将来的に大きなお金になれば問題ないんですけども、果たしてなるんでしょうかね。だって円安ドル高が続いてるから、この高い利回りがアメリカの債券によって払えるわけなんですよ。でもこれから利下げになってきたりとかね、それから円高が強くなってくると、1ドル150円で買った債券が売るときには1ドル140円とか120円とか100円という計算で、割安で手元に返ってくるってことになるんですよ。当然日本国内にいたらドル札は使えませんから、どうやっても日本円に交換しますよね。その時に60万円年間で払っていて100万円で戻ってくると思ったら、60万円年間で払って戻ってきたのが45万だっていう未来も考えられるんですよ。そして今ドル円が161円に達した時に、為替介入があって値段が下がりましたよね。で、今日の価格で155円を割ってるんですよ。今度は急速に円高になってきました。で、来年おそらくアメリカではトランプ大統領が就任されて、このドル高の流れをやめるっていうふうなことをよく言われてるんですよ。ドル高っていうのはいいことばかりじゃないと。例えばアメリカ国内の給料は確かに上がったんだけども、金利の方がもっともっと上がってるんで、物価が高くって、結局ね、消費者のほとんどは自分の上がった給料で巷に出てる商品が買えないぐらい、もうね、実質賃金が下がりまくってるんだってことなんですよ。一つの例として、この前ね、中間層以下貧困層に配慮して、あのマクドナルドチェーンが5ドルセットっていうのを出したんですよ。5ドルっていうと今の価格で750円ぐらいです。750円で1セットドリンク、ポテト、ハンバーガーみたいなね、3点セットから4点セットが食べられたら、結構値頃だっていう気はしますよね。私たちの感覚で言っても、そうですね、マクドナルドに行って1000円弱、700、800円使うのは妥当な金額だと言えます。しかしですよ、このデフレが続く実質賃金がもうゴリゴリに下がった日本で妥当な金額っていうのと、アメリカで750円ぐらいでマクドナルドのセットがリリースされたっていうのは、どうも妙なんですよね。本来ならアメリカの給料はトラックドライバー1年目でも年収1400万ぐらいになってるはずなんですよ。じゃあ相対的にマクドナルドの5ドルセットってむちゃくちゃ安いやんって話になりますよね。じゃあなんでそんなのが出てきたかっていうと、実はね、このセットが出るまでにマクドナルド普通に食べたら日本円で2500円から3000円ぐらいかかってたんですよ。さすがに年収が
1000万とか1400万あっても、そんなね単価だと朝昼晩1ヶ月って考えたら食費ものすごくかかっちゃうんですよ。で、物価高は食費だけじゃないんですよね。他のものも値段が上がってしまって、例えば日本でいうところの東京のワンルームマンション、ニューヨークのワンルームマンション、賃貸で大体ね1ヶ月60万円ぐらいなんですよ。日本でもワンルーム7万とか8万、10万前後っていうところなのに、そのぐらい高くなっちゃってるんですよ。さすがに賃金がどんどん上がっているアメリカでも、もうね、物価に追いついていけなくって、ほとんどの人がサジを投げてるって状態なんですよ。さあ今日の話題は、NISA 買って本当に大丈夫ってことなんですけども、トランプ大統領がね、これからドルの金利を下げていく方向、過熱すぎたドルを抑えていく方向っていう風になると、当然ですけどもドル円の関係ってのもここまで開かなくなります。逆に言うとドルがどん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 抑えられてきて、相対的に円が高くなっていくって流れが起きますから、1ドル150円、140円、130円時代来るんじゃないかなと思います。そんな時大変ですよ。積立NISAドル円140円、150円、160円で買った人って全部含み損変わりますからね。で、含み損に変わるからっていうので足の速い人はもう損切りしだすんですよ。決済するんですよ。手数料払ってでも解約をします。そうなったらどうなるかっていうと、当然ドル債券が売られるわけですから、ドル債券もっともっと安くなりますよね。どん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 売りが先行して、売り圧力でさらに売りを呼んでいくんですよ。そうなると途中からこの売りの流れっていうのはロスカットを巻き込んで途方もない速度で逆回転するんじゃないかなと思います。つまりNISAバブルの崩壊とでも言いましょうか。まああのドル円のバランスが壊れるのは何もNISAだけが原因じゃないですからね。どちらかというとドルの金利の縮小に合わせてNISAが巻き込まれるっていう感じじゃないかなと思うんですよ。ですので私はね、積立NISAいつかこういうことが来るなと思ったんで、すごくね消極的だったんですよね。プラスもう一つ理由があります。このまんまドルがどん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 金利を上げていくとする仮定するとね、ドル円が170円時代、180円時代、200円時代が来るかもしれません。そうなったら当然私たちNISAでドルの債券を買った人とか、世界中でドルの債券を買った人は大儲かりの含み益を持つわけですよ。だからどっかでその含み益を決済したいですよね。売りたいですよね。でも高値で売られて困るのは誰なんですかって言ったらアメリカなんですよ。だから売ってくれるなっていう思いもあるし、それを制度に盛り込んでくるかもしれません。つまり莫大な含み益があるのにNISAが解約できないっていう事態が起きるかもしれません。もしくはドルの債券を売らないっていうふうに、ね、今度は売らないぞって、この含み損を絶対に手放さないぞっていうふうに方針が出てくるかもしれません。ちょっと考えすぎかもしれませんけども、そのぐらいねNISAってちょっと危険なものを感じてるんですよね。なんでそこまで優遇するのか、さらに新NISAまで出てきて1800万の非課税枠を取る。しかしそれはあくまでも日本円にできればの話なんですよ。できなければ1800万の非課税枠込みで利益の2000万3000万っていうのが全部塩漬けになって、結局ウィズドローできないっていう状態になるわけですよ。そういうふうなバーチャルな世界での金持ちになっても日本円に一切決済できないような、そんな危なっかしい投資になるんじゃないかな。つまりサブプライムローンのねちょっと変化バージョンが来るんじゃないかなっていうふうに考えてるんですよね。ちょっと怖いなと思っております。それではあとはね、数字をつぶさに洗っていこうと思いますので、ご覧いただければ幸いです。それではね、ちょっとややこしくなりますけども、文章でまとめましたのでこちらの方を読みながら考えていこうと思います。まずは円安が止まるとNISAは一気に紙くずになりますよってことなんですよ。もちろんNISAの歴史もそこそこありますんでね、NISAの始まった初期の頃に買った人ってのはなかなかね、それが含み損になることってのは時間がかかるわけですけども、ここ3年とかね5年で買った方ってのは円安がスタートするとNISAの利回りっていうのがどんどん悪くなります。まあそれはもうお分かりですよね。だってNISAで買われてるその債券のほとんどがドル債券ですからね。だからNISAを国内で償還してる分には問題なかったんですけども、これがですね
ドル債が利回りがいいってことで、どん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 ドルに突っ込んでいったわけですよ。でもこれはあくまでもドル高が進行中の話です。ドル高が止まれば、円安の方向が止まればですね、一気に分は悪くなるわけですよね。で、NISA の投資先はドル建て債券が増えてきましたと。ここ数年間、ドルがどんどん値を上げてきています。まあ、しかし、2024年の7月に161円に達して、そこから今、旗色が悪くなっているところなんですよね。で、アメリカ利上げ政策の効果でずっとやってきたこのNISAの利回りなんですけども、これによって世界中からドルの利息を目当てにマネーが流れ込んできて、アメリカがね、豊かになるとまで言いません。アメリカはもう経済本当にめたくそですからね。その経済の崩落がちょっとだけ緩やかになってきたって話なんですよ。まあ、しかしですね、これからドルが高くなるからこそ国内が厳しくなっていくっていうことに目を向けたトランプ大統領が、もうこのドル高の政策やめようぜっていうことと、 FRB も利下げに転じてるわけなんですよね。で、そうなってくるとね、このドル高ってのが終わってドル安に向かう可能性があります。161円がマックスだったところから、今今日7月25日の時点ですでに153円までもう戻ってきてるわけですよ。7年ほどドル安の方に行ってるわけなんですよね。まあ、これがしばらく続くと、今度は145円とかね、138円とかね、こういうふうに逆回転が起きるわけです。で、このNISAなんですけども、一定のレベルで売り抜ければまさに投資効果が大きくて利益を獲得して終えることができます。まあ、しかしNISAって長期投資でしょ。途中でドルが値崩れしてしまうと、一気に含み益がバブルみたいに弾けるわけなんですよ。だからドル債券の構成費を時に応じて変えなくてはいけないんですよ。しかしNISAを変えような人ってのはそもそも投資初心者でしょ。さらに5年間10年間NISAに参加しているベテランと言われている人でも、特に自分が何かをやってるわけじゃないんで、投資のスキルは向上してないんですよ。だから今ここまでで私がお話したことすら考えたこともないと思います。今までのペースでNISAはどんどん利回りを良くしていってね、そして非課税になるぐらいのことしか考えてないんですよ。まあ、そもそもね、新NISAですらたった1800万円程度しか非課税枠を得てないんですよ。そこまで長期の投資をこの新NISAに期待するべきなのかなと私は非常に怪しいと思います。1800万の非課税枠だったら FX なら 2,3 年で叩き出せる金額ですよ。ということはね、10年20年コツコツNISAに毎月毎月お金を出すよりも、 FX を覚えて日々運用した方が、それは早く1800万でも3000万でもできるわけなんですよ。まあ、話戻しますけども、実際に日本人が購入しているNISAなんですけども、そのお金はどのぐらいドルに流れているのかってことです。これを証券会社ごとに推察してみましょう。はい、まず楽天証券ですね。2023年の11月時点の楽天証券におけるNISA口座の保有外国債券、こちらは8割が米国債でした。これ非常に危なっかしいですよね。ドル高が終われば、この楽天のNISAってのは一気に紙くずになります。次、SBI 証券です。こちらの方もね、2024年3月時点でNISA口座の組み入れ状況は6割なんですよ。だから SBI に入れてる人もダメですね。同じく危険すぎます。はい。その他の情報ですけども、金融庁が2024年の2月に発表したNISAの現状と課題によると、NISA口座で保有されている外国債券の約7割が米国債なんですよ。つまり、ドルがどんどん値上げをしてくれればいいんですよ。でも、ドルが利下げに入ったり、それから、為替相場で円の方が強くなるとどういうことかっていうと、なぜか日本円を持っているはずの私たちがNISAを買ったことによって元本割れするってことなんですよ。これは全体的なNISA投資家にとっても、ドル建て債券が非常に投資対象となっているかを示しているわけなんですけども、逆に大きなリスクをはらんでいるってことですよね。じゃあここでですね、ドル建て債券のNISAのメリットとデメリットを比較してみましょう。皆さんがどちらを受け取るかってことになります。一つ、メリットです。米国債を中心としたドル建て債券は、比較的低リスクで安定した利回りを期待できることから、NISAの長期的な資産形成に適していると考えられていますね。これが主な理由じゃないですか。ドル建てNISAのメリット。でもNISAって、実際そこまでドル建ての債券とか詳しい人参加してますかね。
多分してないんじゃないかなと思います。投資初心者がNISAという宣伝文句に歌わされて、なんとなく言われてる通りにやってるだけじゃないですか。投資ってそんな甘いもんじゃないですからね。しかも手数料までぶんどられて何もいいことないと思います。2つ目、為替ヘッジなしのドル建て債券であれば円安局面での恩恵を受ける可能性もありますね。円安が進んでドルが相対的に高くなる、そうすれば恩恵は限りなくあると思います。まあ大体こんなところだと思いますけども、2024年7月の段階で、そして2025年新大統領が就任することによって今までのこのNISAのメリットが覆されてるわけなんですよ。今それを私たちは目の前で見ているわけです。じゃあどんなデメリットが顕在化してきているのか見てみましょうか。ドル建て債券のNISAでのデメリットです。ドル建て債券は為替リスクの影響を受けるために円高局面では損失が発生する局面が可能性があります。今円高局面に入りましたよ。だからここ最近NISAに参加した人は軒並み含み損を今抱えている状態です。運用益なんて出ません。また金利上昇リスクも考慮する必要がありますね。これを考えるとややこしくなりますので今回は割愛します。そしてまさにこれが2025年から新局面、新世界為替秩序として起きようとしています。まあつまりNISAに一杯食わされたわけなんですよね。ご覧のようにこれ今 FX のチャート、月足をお見せするところなんですけども、この黄色い範囲で買った人っていうのは全員高値掴みなんですよ。でいつからかっていうと2020年以降にこのNISAに参加した人は利益を出すのが非常に難しいということなんですよね。もちろんこれからもね、円安ドル高が進んで1ドル170円180円200円と続いていけば高値掴みでも何でもなかったんですけども、ついに161円を迎えてですね、下落に転じているわけなんですよ今。だからここ半年ぐらいでNISAに参加した方、新NISAっていう岸田総理の新しい取り組みに参加された方、皆さんご愁傷様ですということになります。いっぱい食わされましたね。で結論、NISAの中でドル建て債券は一定の存在感を示していて、特に米国債が人気ですよね。現在ねNISAに口座を開いている方なんと1356万人いるんですよ。これ一気に決済されるとものすごい金額がウィズドローされます。まあ、金額にするとね、だいたい500兆円以上入ってるんですよ。この大部分が米国債運用なんですね。少なく見積もったところで300兆円程度はNISAの対象購入債券、米国債なんですよ。ということはね、現在の為替仮に155円のままずっと行くとしても10年すればNISAの決済が行われますよね。これがね、毎年20兆とか30兆がドル債売却で日本円への払い戻しになるんですよ。毎年20兆円とか30兆円ドル債券が毎年ですよ売られることになったら、さすがにアメリカの金利持たないですよ。日銀の介入3回分とか4回分が一気に、しかも毎年来るわけですからね。毎年日銀の介入がマックスで来るようなもんなんですよ。でさらに米国債がこうやって決済されること、売られることへの圧力っていうのが急落の形になって、これが多くの投資家さんのポジションをロスカットします。で投資家のドル売りポジションを誘発して新規のドル売りが入ります。つまりドルの価値が急激に暴落するんですよ。今までドルが最強だと言われていたそのドルが消滅する時かもしれません。アメリカがこれに対してのリスクヘッジをしていなかった場合、ドル消滅の恐れもあります。じゃあアメリカのこれに対するリスクヘッジは何かって言ったら、ズバリビットコインじゃないですか。暗号通貨への規制を弱めてブリックス各国からもその暗号通貨を吸収してアメリカの証券市場に上場することによってですね、ドルは崩れたけども、でも暗号通貨由来のドル債券がこれからね新しく台頭してくることを狙っているんではないかなっていうのは私の考えすぎでしょうか。それでは今回は以上です。